走りますのは第2レーン青木さん、関太平洋大学。スクリーンをご覧ください。リプレイです。第2レーン青木さん、海太平洋大学。他を大きく離して1着でフィニッシュ。スクリーンには女子 100m ハードル予選第4組の初心判定中の結果が表示されています。1着第2レーン青木さん、関太平洋大学。